チャット GPT で俺をクビにした上司が著作権侵害5000万で訴えられた結果、お前より月に10ドルの AI の方が優秀だ。GPL 違反で全コード公開を命。これはチャット GPT で俺をクビにした上司の末路の話だ。俺は都内の中堅 SaaS 企業でウェブエンジニアをしている33歳だ。勤続は1年。バックエンドからフロントエンドまで一通りできる。給料は月60万。まあまあ満足していた。事件が起きたのは去年の秋だった。ちょうどチャット GPT が世間で大きな話題になっていた頃だ。うちの開発部長もその波に乗っかってしまった。みんな聞いてくれ。画期的な提案がある。部長が全体会議を招集した。これからは AI の時代だ。チャット GPT を使えば開発スピードが10倍になる。それって補助ツールとしてですよね。いや、メインの開発ツールとしてだ。 AI エンジニアを1名雇用する。その人がチャット GPT でコードを生成すれば十分だ。嫌な予感がした。逆に従来のエンジニア3名削減する。削減ってクビですか？そうだ、コスト削減は経営の基本だからな。ちなみに対象者は田中、佐藤、そして君だ。俺を指さして言った。ちょっと待ってください。 AI だけで開発なんて無理ですよ。なぜだ？理由を言ってみろ。セキュリティ、パフォーマンス、ライセンス。 AI が生成したコードには様々なリスクがあります。はあ、時代遅れの考え方だな。チャット GPT は最新の AI 技術だぞ。お前みたいな古い人間のコードより何倍も優秀だ。そういう問題じゃなくて。いいか、計算してみろ。お前の給料は月60万だ。チャット GPT プラスは月に10ドル、日本円で約3000円だ。どっちがコスパいいと思う？俺は人間を AI の利用料金と比較された。これはひどい。人を物扱いとか AI 盲信やばすぎ。解雇予告は3ヶ月前だ。その間に引き継ぎをしっかりやってもらう。新しく雇う AI エンジニアに全て教えろ。こうして俺はクビを宣告された。 AI エンジニアという人物が入社してきた。よろしくお願いします。若い、15歳くらいだろうか。話を聞くとプログラミング経験は浅いらしい。チャット GPT を使えば何でもできますから。不安しかなかった。さあ、引き継ぎを始めてくれ。引き継ぎが始まった。ある日、新しい機能のコードレビューを頼まれた。全部チャット GPT で書きました。従来の3分の1の時間で完成しましたよ。コードを見た瞬間、背筋が凍った。問題が山積みだった。まずセキュリティの問題。 SQL インジェクションの脆弱性が3箇所、クロスサイトスクリプティングの脆弱性が2箇所。次にパフォーマンスの問題。 N+1 クエリ問題が至るところに。大量データでは確実に遅くなる実装だ。そして最も深刻な問題、著作権とライセンスの問題だ。コードの中に見覚えのあるパターンが大量にあった。調べてみると有名な OSS プロジェクトのコードそのままだった。しかも GPL v3 ライセンスのコードが混ざっている。これは非常にまずい。GPL ライセンスは伝染性がある。 GPL のコードを使うと自社のコードも全て GPL で公開しなければならない。つまり商用の SaaS 製品として成り立たなくなる。これやばいやつだ。 GPL 汚染ってやつか。 AI が盗作したってこと？俺は徹夜で詳細なレポートを作成した。すべての問題を項目別に整理した。セキュリティ脆弱性5件の詳細と対策、パフォーマンス問題発見の具体的な修正方法、そして最重要のライセンス問題。 GPL v3 ライセンスのコードが12箇所で使用されている。 MIT ライセンスのコードも著作権表示なしで使用されている。これは著作権侵害と訴えられるリスクがある。30ページに及ぶレポートを部長に提出した。なんだこれは。新機能のコードに重大な問題があります。特に著作権とライセンスの問題は法的リスクがあります。また細かいことを気にして。細かいことではありません。 GPL ライセンス違
のソースコード全公開を求められる可能性もあります。はあ、お前は本当に心配性だな。チャット GPT が生成したコードに問題があるわけないだろう。 AI だからこそ問題があるんです。 AI は学習データから似たコードを生成します。その結果、既存の OSS コードをそのまま出力することがあります。でもな、誰も気づかなければ問題ないんだよ。はあ、何を言ってるんですか？ライセンス、著作権、そんな細かいこと気にするな。お前払い月でクビなんだから黙ってろ。俺は諦めなかった。部長にメールで再度警告を送った。特に GPL ライセンス違反のリスクについて詳しく説明した。数時間後、部長から返信が来た。ご懸念は承知しましたが、現行の実装で問題ないと判断します。ライセンスや著作権といった細かい点は気にする必要はありません。以上、却下します。完璧な証拠メールだった。俺はこのメールを保存し、印刷もした。さらに、念のため弁護士に相談した。これはかなり深刻ですね。 GPLv3 違反は訴訟リスクがあります。損害賠償は数千万円規模になる可能性があります。このレポートと却下メールは必ず保管してください。後で必ず役に立ちますから。俺の最終出社日がやってきた。本当にお疲れ様でした。ありがとう。お世話になりました。さて、これで無駄なコストが削減できたな。これからは AI 時代だ。俺は会社を後にした。これは悲しい。部長が全部悪いのに。でも証拠はしっかり残したな。俺が退職してから2週間後、元同僚から連絡があった。聞いてくれ。新サービスがリリースされたんだ。もうリリースしたのか。ああ、部長が大急ぎで進めたんだ。君が指摘した問題は全部無視されたよ。そうか。俺は嫌な予感を抱えながら待つことにした。見ろ、新サービスは大好評だ。初日で1000人のユーザー登録があった。チャット GPT のおかげです。やはり俺の判断は正しかった。人間のエンジニアなんていらなかったんだ。でもあのレポートの問題はあんなの心配性の杞憂だったんだよ。ほら、何も問題起きてないだろう。さらに順調だ。ユーザー数は5000人を突破。経営陣からも高評価だ。これで昇進も間違いないな。 AI の時代ですね。ユーザー数は1万人を超えた。月間売上も予想の2倍だ。やはり俺の目に狂いはなかったな。順調すぎるな。嵐の前の静けさって感じ。新サービスのリリースから1ヶ月が経った。元同僚によると、サービスは絶好調らしい。俺の警告は杞憂だったのか。そう思い始めていた時だった。元同僚から緊急のメールが届いた。件名は緊急。大変なことになった。部長、これを見てください。なんだ？ OSS プロジェクトから警告メールが来ています。警告？どういうことだ？タスクマスタープロという有名な OSS プロジェクトです。我々のコードに彼らのコードが無断で使用されているとのことです。はあ、そんなはずはない。彼らが具体的なコードの比較を送ってきました。我々のコードと彼らのコードが完全に一致しています。そんな。しかも GPLv3 ライセンスです。我々のサービスも全て GPL で公開しなければならないと。待て。それってあのレポートで。どういうことですか？いや、なんでもない。来た。イッチの予言的中。部長、また別のプロジェクトからも警告が。なんだと？合計で3つの OSS プロジェクトからです。すべてライセンス違反と著作権侵害を指摘しています。部長、大変です。SNS で我々のライセンス違反が話題になっています。は？ SNS？ タスクマスタープロの開発者が X で投稿したんです。我々のコードが彼らのコードを無断で使用していると、すでに5万リツイートされています。5万だと？コメント欄も大炎上です。チャット GPT で盗作とか最低、AI を悪用する企業、OSS コミュニティへの冒涜だ、などと。これはまずい。部長、法務部から連絡です。なんだ？開発部長、
重大な問題が発生しています。3つの OSS プロジェクトが共同で訴訟準備を進めています。訴訟だと。著作権侵害と GPLv3 ライセンス違反です。損害賠償請求額は総額5000万円です。5000万。さらに自社製品のソースコード全公開も要求されています。GPLv3 ライセンスに従ってそんな商用 SaaS が成り立たなくなる。緊急取締役会が明日開かれます。経緯の説明をお願いします。わかった。それでは緊急取締役会を開始します。開発部長、説明してもらおうか。5000万円の損害賠償請求とは一体どういうことだ。それは予想外の事態で。予想外ではありません。実は元社員から連絡がありました。元社員だと。その方を呼んでいる。入ってくれ。失礼します。お前、彼が解雇されたウェブエンジニアの方だ。お久しぶりです。部長。彼から重要な情報提供があった。説明してもらえるか。はい、これをご覧ください。これは解雇される1ヶ月前に作成したレポートです。新サービスのコードレビューで発見した問題をまとめたものです。30ページもあるな。セキュリティ脆弱性5件、パフォーマンス問題8件、そして著作権とライセンスの問題です。 GPLv3 ライセンスのコードが12箇所で使用されていました。具体的にはタスクマスタープロ、デブツールキット、コードヘルパーという3つの OSS プロジェクトのコードが無断で使用されていました。今回訴訟を起こしてきたのと全く同じプロジェクトじゃないか。はい、私は1ヶ月前に全て特定していました。開発部長、君はこのレポートを受け取ったのか。それは覚えていないが。ではこちらもご覧ください。部長からの返信メールです。ご懸念は承知しましたが、現行の実装で問題ないと判断します。ライセンスや著作権といった細かい点は気にする必要はありません。以上、却下します。開発部長、これは一体どういうことだ。いや、その時は。メールの送信日時を確認しました。リリースの1ヶ月前です。十分に対処する時間があったはずです。でも AI が生成したコードだからチャット GPT が悪いんだ。俺じゃない。 AI が生成したコードの責任は使用者にあります。だからこそレビューが必要なんです。私はそのリスクを警告しました。しかし部長は細かいこと気にするなと却下されました。5000万円の損害賠償が細かいことか。いや、誰も気づかないと思って何を言っているんだ。 OSS プロジェクトと交渉を進めた結果、損害賠償を3000万円に減額できました。ただし条件があります。該当サービスのソースコードを GPLv3 で全公開すること、そしてサービスの即時停止です。やむを得ない。受け入れよう。開発部長、君の責任は重大だ。適切な警告を無視し会社に多大な損害を与えた。懲戒解雇とする。そんな。さらに損害賠償の一部を個人負担してもらう。500万円を請求する。500万。そんな金ない。それは君の問題だ。異常だ。退出してくれ。くそ。さて、君にはお礼を言わないといけないな。君のレポートと記録のおかげで交渉がスムーズに進んだ。損害を5000万から3000万に減らせたのも君のおかげだ。それに君の技術力の高さも理解した。会社に戻ってきてくれないか。本当ですか？ CTO のポストが空いている。君にやってもらいたい。 CTO ですか？ああ、年収8000万円だ。以前の給料の 1.5 倍以上だ。さらに今回のお礼として特別ボーナス50万円を支給する。ありがとうございます。喜んでお受けします。 CTO として復帰した俺はまず AI 活用ガイドラインを策定した。 AI で生成したコードは必ずレビューすること、ライセンスチェックツールの導入、そして全エンジニアへの教育を徹底した。新 CTO、素晴らしいガイドラインですね。 AI は便利だが使い方を間違えれば危険だ。人間のエンジニアの役割は決してなくならない。そして元
部長のその後だが、元同僚から聞いた話では懲戒解雇の記録が残り、 IT 業界で破砕就職が困難になったらしい。500万円の支払いも重くのしかかり、今は IT 業界とは関係ない仕事をしているとのことだ。完全に自業自得 www。 AI 盲信の代償は高かったな。一致大勝利。という感じで、今は CTO として楽しくやってる。最後まで呼んでくれてありがとう。ルシオ2。めっちゃスカッとした。グッドジョブ。これはいい話。証拠保全大事、一致お疲れ様。